りするなよ。よし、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 調子に出てきた。調子がいいぜ。私の出番ね。手加減はなしだ。叩き潰す。いつでもどうぞ。俺の番だ。行くぜ行くぜ。いいコンディションだ。なんだ？行くぞ。行くぜおめえら、突撃。さあ楽しんでいこうぜ。ファイト。さあここからどうする。くらえ。楽しくなってきたな。ナイスな一撃だ。行くぜ。ファイター撃破。行くぞ。入った。どうだ。決着だ。調子がいいぜ。よし、やるぜ。私の出番ね。手加減はなしだ。行くぜ行くぜ。おりゃあらよ。次は次。いい調子だぜ。
私の出番ね。調子がいいぜ。俺の番だ。What you looking at? A barrier! さあ、行きますか。私の出番ね。You freak of nature! 手加減はなしだ。叩き潰す。Is there a problem? Karada ga kari da. Koko no kohi ya, shareta kanji de chotto ki ni natten da yo na. Tomi, kohi suki na no ka? Ma a na.馴染みの店じゃ自分好みにカスタマイズ注文とかもしてるぜ。へえ、こだわってるんだな。どういうカスタマイズなんだ？そうだな、俺のおすすめは豆固め、濃いめ、多めだな。なんかラーメンの注文みたいだな。てか固めってなんだよ。仲良し。開けてみるか。開いたぜ。何でもできそうな気分だ。Can't measure up to my fault。かかってきやがる。よし。ふん。やんのかい。Give it your best shot。さっさと来い。調子出てきた。相手にならねえな。よし、上昇上昇。まだ強くなれるだろう。吸収が早いのよね。Enjoying the show. Cut the tequila. Yeah, us. Come on, bring it here. One, two.俺の番だ。Give it your best
調子がいいぜ。どうした？私の出番ね。調子出てきたぞ。ビビってんのか？よし、やるぜ。行くぜ行くぜ。どっちがどっちだ？よし。よし。はっ。セミだ。手加減はなしだ。なんとかやっか。こうねえのか。もらった。放電準備。うわあよっ。勝ちました。勝利。調子いいね。ここは長い間倉庫や工場しかない一帯でした。夜は真っ暗で治安も悪くて、それが10年ほど前に再開発が行われたんです。世界中のアーティストに壁を提供して自由に絵を描いてもらったところ、ほら、今では若い人に人気のスポットになりました。へえ、洒落た店も出てるじゃねえか。観光客向けの飲食店がこぞってここに進出してるんです。市内はどこも飽和状態なので。Bro, please, stop! I'm begging you! This place is my livelihood! Your livelihood? Huh! Did no one tell you we're the new owners? What's wrong? Is there some sort of trouble?Who the hell are you? We're with Palikana on Neighborhood Watch. Palikana? Oh, thank goodness. Please, you have to listen. I've been running this cafe for 30 years now, and I never once have endured such violence. Yeah, quit bitching.
If you'd have paid your debt, we wouldn't be here. But I never even borrowed money from you. Oh, we know who you borrowed from. Thing is, this morning, we bought that lender out. So as of now, your debt and this shithole is ours. Even so, you can't just botch in here like this. The previous lender agreed I could pay off my loan in installments. We had a deal. You're a native Hawaiian, aren't you? What difference does that make? Well, cheer up. We're turning this place into a boba shop, and your ass can run the register. The Howleys ought to eat that shit up. Now let's get renovating. That's enough. Aren't you Policana people supposed to be volunteers? Volunteers should stay the fuck out of business. Strong-arming, helpless shopkeepers is hardly what I call business. Now, I'd like to ask you to leave. And trust me, you'll be hearing from our lawyers. Oh yeah? How about you scram, or you'll be hearing out your asshole? I'm staying right here. Oh, you sure? Then maybe we ought to tear you up first, huh? Threaten me all you want. I'll never budge. Get a load of tough guy here. He thinks he can stand up to us. All right. Let's see if you're still standing after this. <笑>何言ってんのか全然わかんねえけどよ。人を笑って殴る奴が悪党だってことぐらいはわかるぜ。What the? You another poly kind of prick? だから言うはわかんねえって。カロンさん、俺は新人とか正直よくわかんねえだよ。あんたたちのこと、かっけえって思うぜ。すげえよ。春日さん。God damn! Can a man not shake someone down in peace? Boys! We're wrecking these bastards! ありがとうよ。ほら、手加減はなしだ。可要让我尽兴一点。走啊！别过来！死鬼！腰抜き野郎！俺の番だ！啊！呀！可要让我尽兴一点。受けてみな！行くぜ行くぜ。せや！まあ、まあ。ほら、来いよ。走啦！来ない。フォーマー過れば。よし。可要让我尽兴一点。ビビってんのか。怎么了？放马过来吧。はい。問題ね。調子出てきたぞ。哎，来啊！看这个吧。調子がいいぜ。やんのかい。劳动手吗？相手してあげる。相手してやる。怎么了？もらった。尽兴一点，儿子！哼！さてと。私の出番ね。こう
悪くない気分だぜ。これが俺の真骨頂よ。 Fucking son of a Fricka, look what you done to my shop! Whoa! That does it! You should have listened while you had the chance! Eat lead! Huh? What's wrong? Goddamn trigger stuck! Nanda? Jammed-tonka? Shit! Since this but once. Madame Nayla, you see, forbids the use of fire in human conflicts. Who the fuck are you? Now, be good and hand me the gun. Attempting to shoot will only make things worse for you. Get the hell away from me! What did you just do? Such a pity. Allow me to tend to your wounds. Get the fuck away! He's a monster! I swear he's a goddamn monster! 神のご加護だ。やはりブライス様は神の寵愛を受けてらっしゃる。ブライス様、あの方がパレカナの代表、ブライス・フェアチャイルド様です。あれが
A miracle. Good gracious, a miracle! Rejoice, for Madame Nelly has extended her divine protection to you and your homebrew establishment. Madame Nelly, mahalo ioi! そちらの方もお怪我はありませんでしたか？なるほど。すると皆様はそれぞれ別々の事情から茜さんをお探しになっていると。はい。それで茜さんがここの所長だったと聞いて。私も彼女のことを大変心配しております。この施設も彼女なしではとっくに閉鎖になっていたでしょう。ですから私もこちらになるべく足を運んで何か進展がないか伺うことにしているんです。あの、どうして茜さんはここに入信することになったんですか？茜さんは日本にいられない状況になりハワイを訪れたと聞いています。彼女のルーツはハワイにあったと。ああ、それは沢城の頭も言ってたな。しかし親戚を頼るわけにもいかない状況で、そんな時手を差し伸べたのがパレカナだったと。ほどなくして彼女はパレカナへ入信されました。茜さんは本当に京都の鏡のような人でした。あれほど無垢な信仰心を私は見たことがありません。なら彼女は白に選ばれたんですか？白のことをご存知とは。実は彼女に白を授けたい旨をそれとなく伝えたことがありました。ですが彼女はこの施設を最後まで支えたいと。Father Bryce, guess what?I helped make dinner this evening. You did? Then I suppose it's time to dig in. How much would you like? Well, I'm supposed to be on a diet. But today's special. One big helping, please. Yes, sir. Kasuga-san, もし Akane-san の無事が分かりましたら、すぐに私にもお教えください。わかりました。でもブライスさんは普段ネレ島にいるんですよね？ええ、ここの職員に伝えていただければ私にも連絡が入りますので。わかりました。そんじゃそろそろ俺たちはおいとまするかだな。あの、よろしければお食事されていきませんか？そろそろ晩御飯の時間ですし。いいんですか？俺はちょうど腹減ってたとこだ。みんなは賛成だ。お言葉に甘えるとしよう。ええ、ぜひ。春日さん、そして皆さん、今日はお会いできて本当に良かった。こちらこそ。なんつうか、茜さんがいい居場所を見つけられたんだなって分かってよかったです。ええ、そうであれば私も嬉しく思います。あれ、ちーちゃんどこに行った？チトーセイ、 Where are you? It's dinner time. She's not over here if you're wondering.ええ、予定通り春日一番と一緒にいるわ。いいじゃない、結果往来なんだし。なんなら当初の計画よりも信頼は得られてるわよ。おい、どうだちーちゃん。分かってる。じゃあもう切るわよ。
投稿。あお腹すいちゃった。晩ご飯は何？なんで定時連絡のたびに出歩かなきゃいけねえんだ。これが最善の盗聴対策なんです。それで茜さんは養護施設の所長でパレカナの中でも重要人物だったらしい。それも教団の代表が安否を気にかけるほどのですか。調査は順調のようですね。気に入らないことがあるならはっきり言え。あなたは何をするにしても事後報告だ。バラクーダとの一悶着についてはその事後報告すらない。知ってるんなら報告はいらねえだろ。ご自分の立場をわきまえることです。余命わずかでもはや怖いものなしなのかもしれませんが、あなたは危ういバランスで我々から生かされていることをもう少し自覚すべきだ。気をつけるとしよう。引き続き対象の追跡を進めてください。よろしくお願いしますよ。あとなんだ、まだお説教か。思い残しは果たせましたか。かつての思い人ユミさんでしたね。彼女にはハワイで挙式する夢があったとか。せめて片身の指輪だけでも憧れの場に届けてやりたい。あなたが今回の任務を受けた当初の動機はそれだ。ああ、そちらが済んだのなら任務に集中できますね。よろしくお願いしますよ。待たせたな。なんて言ってました？大道寺一派でしたっけ？俺たちが一番茜さんに近づけているみたいでな。向こうからの情報はなかった。やること自体は変わらない。引き続き俺たちで茜さんを探し保護する。そうですか。そっちからの手がかりもなしか。それと独断行動についてたっぷり嫌味を言われたよ。ああ、キリュウさんを部下に持ったらやりづらそうだよな。バカ、なんてこと言いやがんだ。だよ、一番はそう思わねえのかよ。上司ならいいんだけどな。お前らもう少し気使えよ。傷つくじゃねえか。にしては桐生さん嬉しそう。そうか。よう。はい。さてと、今日はどうすっかな。今頃どこにいるんだ、茜さんはよ。それなんだけど、私ちょっといいこと思いついちゃったかも。え、マジか。その前に確認だけど、茜さんは一番のこと知ってるんだよね、自分の息子だって。あ、ああ、
沢城の頭から伝わってるはずだ。顔も知ってるのかな。見れば一番だって気づいてくれるだと思うけどな。そうでなきゃ誰が会いに来たんだか分かんねえもんな。頭のことだし、その辺は抜かりねえと思う。なるほどなるほど、よろしい、条件は整いました。あ、なんだなんだ、作戦会議かよ。キリュウさん、なんか始まりますよ。どうかしたのか。ちーちゃんがなんか思いついたみたいで。それで私たちは思いつける限り茜さんの行方を追った。茜さんの家に茜さんの勤める養護施設、それに茜さんがやってた奉仕活動もろもろ、加えて地元マフィアの懐にまで潜り込んだ。そうよね。なんかそうまとめると俺たちすげえことしたんだな。そう。でも残念ながら茜さんへの手がかりはなし。ああ、大道寺一派の方でも手がかりをつかめていない。ってことはね、私たちの方から茜さんを探すのに限界が来てるってことだと思うの。そりゃまあ、でもそれを言っちまったらおしまいじゃねえか。どっこいそうじゃないんだな。こっちから探すのが無理なら茜さんに私たちを見つけてもらえばいいんじゃない。茜さんの方から。いや、そんなことどうやってやんだよ。そこでこちらの出番、一番の存在をアピールするの。動画をネットにアップしてね。なるべく人目を引くような動画にして、春日一番はここにいるってハワイ中にアピールするって作戦。なるほどな。何その反応。いや、いいと思う。思うんだけどよ、お前だって聞いただろうがよ、一番が日本で動画のせいで散々な目にあったって。もうネットだの動画だのなんて近づきたくねえだろうがよ。まあそれはそうなんだけど。どうするかすか。なあトミー、ハワイのマフィアはバラクーダが牛耳ってんのか。ん、なんだよ急に。いや、バラクーダが仕切ってんのは第五地区周りと偽造系のしのぎだけだ。ホノルルシティにはバラクーダと同じかもっとでけえ中華系の組織がある。そうか。ん、いや、そりゃいい考えだぜじいちゃん。そういや俺も昔テレビを利用させてもらったことあったな。そういや選挙演説の生放送に乱入していたなお前。そんなことしてたのかよ。まあ、あん時はあれしかやり方がなくてよ。トミも気使ってくれてありがとな。俺は全然問題ねえからよ。まあ、そっか、ならいいんだけどよ。決まれたな。俺はその動画とかはよくわからんが、千歳たちは詳しいのか。任せといて。じゃ私はカメラ担当ね。大丈夫かよ。まあいいや、じゃあ俺は生かした台本練ってやる。一番、どうせお前何言ったらいいか分かんねえだろうからよ。あ、ならカンペも用意しねえとな。やるからには目指す100万再生だ。なんなら金盾も狙っちゃうか。え、なんか目的変わってない。なんだ、よく分からねえが面白そうだな。俺に何かやれることはねえか。ああ、いやいや、キリュウさんは安静にしといてくださいよ。こういう雑務は俺らがやりますんで。なめられたもんだ。ご隠居扱いされるほど俺は衰えちゃいねえぜ。どうすっかな。じゃあ、あ、じゃあキリュウさんにお願いしたいことがあります。これはもう桐生さんにしかできないヤバい仕事っすよ。動画は音が命。桐生さんには生命線の録音係をお願いします。ガンマイクっていうのか。強そうな名前じゃねえか。悪くね。春日、
お前の魂乗せた声、俺が全部受け止めてやる。どうも。桐生さんって案外お茶目だね。いや、あれはマジの目だ。あんな顔して録音する人初めて見るぜ。まあ本人が気合入ってるなら問題ね。始めるか。オッケー、いいよ。一番、ほらもう動画撮ってるから、どんどん喋って。文字サイズ大丈夫だよな。とにもかくにも茜さんの目に止まらねえとしょうがねえ。茜さんのことを生き別れの息子が探してますってとこをバッチリアピールしてくれよ。だね、そこは外せない。なんせ作りたてのチャンネルにアップしてバズらねえといけねえんだからな。ハードルが高いっつうか、ぶっちゃけ結果は神のみぞ知るって感じだな。できればサムネで興味を引けるような見た目のインパクトがあればいいんだけどね。見た目のインパクトか、なんかあるかな。あ、いやでもどうかな。ん、どうしたの。なんか思いついたのか。まあそうなんだけどよ、どうかなこれは。お前がいいんならいいんじゃねえか。ハワイじゃ別に珍しいもんでもない。片桐を怯えさせることもないだろう。ね、キリュウさん、なんでわかるんすか。お前の考えそうなことだ。それにお前がハワイにいることを俺が知ったのもその情報が大きかった。そうすか、じゃあやってみるか。ちょっとおい、あ、何二人だけで分かった感じになってんだよ。どういうことだ。おお、悪いな。どういうことかっつーとだな、こういうこったい。おお、本当は見せびらかすようなもんじゃねえが、ちょっとでも茜さんに近づくためだ。仕方ねえ。どうだい、こいつはインパクト的に。ギャラリーは正直だぜ。ああ、インパクトバッチリだ。よっしゃ、じゃあ撮影始めるか。お初にお目にかかります。手前、小国と発しまするはジャパンの東京カムロ町。町のソープで産湯を使い、姓は春日、名は一番、人呼んで浜の英雄と発します。奇妙な絵にし持ちまして、生き別れの母のためはるばる海越え国越えてやってきましたホノルルシティ。以後お見知りおきの上、強行万端よろしくお頼み申します。ふん、古いの知ってやがる。おい、カンペ無視して好き勝手喋んなよ。ダグ、せっかく作ったのに。いいんじゃない、こっちの方がバズりそう。さて、背中の流魚が申します通り、私元極道の半端者、母を訪ねる道すがら、さしてがましくもハワイをご案内いたしましょう。名付けてジャパニーズヤクザ in ハワイ。私カムロ町のソープで産湯をつかり、異人町で暮らしておりましたが、思うところはありまして日本を出立。憧れのハワイについて早数日です。初めての海外ですから、いろいろありました。なぜこちらで最初に出会ったのは観光客狙いの強盗でしたからね。は？その張本人がこちらの富澤君でございます。 おいちょっと待て、その紹介はまずいだろって。
日本語は話せるわ、読み書きもできるわってんで、うっかり彼のタクシーを選んじまって。でも今はこの通り、すっかりダチになって行動を共にしてます。さすがハワイ、強盗までもあったかい。まさに南国気質だ。その後もトラブル続きのハワイ道中、リュールミ剥がされ、全裸でビーチに放り出され、どっこいこの春日一番、元気にやっております。この先も新たな出会いを探すべく、ハワイにて押してまいります。カット。だよ、俺ばっかりやり玉にあげやがって、千歳には甘いのな。わりわり。でもちいちゃん、ほら、もし家に知られるとね。かあ、その気遣い俺にも回せっての。まあいいや、刺激的な話題はバズりの条件だしな。もうそれにしても一番、お前意外と口が回るんだな。昔取った絹塚よ、組で宴会の司会なんかよくやらされてたもんさ。若いうちに苦労はしとくもんだね。じゃ、とりあえず何か所かハワイっぽい絵になるとこを回ってみよっか。そうだな。よし、そんじゃ春日組、これよりクランクインだ。うん、これだけ素材があれば十分ね。よし、じゃあ今撮ったやつを早速公開しようぜ。いやいや、さすがに編集とか入れなきゃダメでしょ。バズらないと意味ないし、がっつり気合い入れてやろう。トミー、手伝ってよね。へいへい。なんかようやくハワイに来たって感じがしましたよ。こっちに来てからもうトラブルトラブルトラブルでしたから。そうだったね。俺も楽しかった。ありがとうな、春日。いえ、それにこれからっすよ。楽しいことはこの先まだまだいっぱいあるはずです。なんせここはハワイっすよ。日本人憧れの島ハワイ、一緒に楽しみましょうや、キリュウさん。お前目的忘れてねえか。忘れてませんって。編集終わるまで結構時間かかりそう。二人はそれまでどうぞごゆっくり。だいぶかかるんなら俺はホテルで休ませてもらう。俺はビーチも近いし、少し泳ぎにでも行くかな。了解、じゃあまた。ん？なんだ？まさかこんなところで出会えるとはな。こいつは国に保護指定されてる超レアなカメだ。裏ルートに売ればすげえ金になるぞ。最高じゃねえか、運がいいな。よし、捕まえるぞ。おい、何やってんだ。なんだてめえ、てめえもこのカメを狙ってんのか。これは俺たちの獲物だぞ。別に狙ってねえよ。でもそのカメ保護指定されてるんだろ。捕まえるなんてダメなんじゃねえのか。うるせえな、こいつは俺のペットなんだよ。ほら、嬉しそうな顔してんだろ。そうは見えねえがな。邪魔な野郎だ。おい、こいつぶっ殺すぞ。おい、怒られる覚悟はできてきて。よし、やるぜ。かかってこいや。ふやがれ、ガツンと行くぜ。
敵じゃねえか。ふう、大したことねえな。大丈夫かい、亀ちゃん。はい、助けてくれてありがとうございました。いいってことよ、気をつけるんだぜ亀ちゃん。って、亀が喋った。亀じゃないです、僕ですよ。ん、亀のバケモノ。バケモノって失礼だな。亀じゃないし、よく見てみてよ、このかわいい顔を。ねえねえ、なんなんだ君は。だしちゃった。ああ、仕方ない、島に連れて行こうか。まったく、化け物だなんて失礼しちゃうよ。ねえ、亀吉。頭打っちまったのか。なんだここどこだ。お、目が覚めましたか。よかったですな。ん、じゃないよ。僕の名前はガチャピン、そしてこっちはムック。ムックですぞ。何でも亀吉とガチャピンを助けてくれたとか、その説はありがとうございました。あ、いや大したことはしてねえよ。ガチャピンさんにムックさんだな。俺は春日一番って言うんだ。よろしくね。春日一番、いい名前だね。で、ここは？ここはどんどこと。喧騒から離れて快適な生活が楽しめる一大リゾートアイランドだよ。一大リゾート。そう、僕とムックはこのどんどこ島のマスコット。子供たちから大人気だったんですぞ。そうか、マスコットね。悪かったな、化け物とか言っちまって。急だったから驚いちまったよ。だが一大リゾートっていう割にはさびれてるっていうか、ゴミだらけじゃねえか。あちゃあ、それを言ってしまいますか。あれ、すまん、なんか俺悪いこと聞いちまったかな。ここが錆びれたのはゴミの不法投棄のせいなんです。あんたは。私は又吉、このどんどこ島のオーナーをしています。私の仲間を助けてくれてありがとうございました、春日さん。ああ、この島のオーナーさんか。よろしくね。かつてはこの島も自然やエンターテインメントにあふれた和やかなリゾート島でした。たくさんの宿泊客の皆さんが訪れ、島はにぎわい、島民たちも楽しく暮らしてました。しかしある時から
クリーンパイレーツという悪徳ゴミ処理業者がうちの島にゴミの不法投棄を始めて。不法投棄？はい、粗大ゴミなど処理に金がかかるゴミを無断で捨てることです。彼らは島を汚し始め、それを注意した我々を逆恨みし、汚すだけでなく破壊も始めたんです。そのうち遊びに来ているお客さんにまで危ないことをするようになってったんだよ。そのせいでどんどんお客さんも少なくなっていっちゃったんだ。私たちへの嫌がらせや島への不法投棄はその後もどんどんエスカレートしていき、しまいにはお客さんだけじゃなく島民までもいなくなり、結果こんな感じになっちゃったんですぞ。今も島に残ってるのは私とこの二人だけ。どんどこ島じゃなくどん底島なんて呼ばれちゃってますよ。ああ、亀吉もいたな。すまんすまん。そうだったのか。ひどい連中もいるもんだな。はい、でも私たちは諦めてません。なんとかもう一度このどんどことをかつてのような賑やかなリゾートに戻したい、そう思って今も島に残ってるんです。まあでも無理なのかな。今も不法投棄は続いていて、私たちがどんなに処理をしても追いつかない。私たちも諦めてこの島を出て行った方がいいのかも。そんなこと言わないでよ、またよしさん。そうですぞ、私たちはどんどこ島のマスコット。この島がなくなったら私たちの意味もなくなってしまいますぞ。そうだね、悪い悪い。ごめんね、あ、恩人に暗い話ばっかりしちゃって。あ、せめて今日くらい明るくやろうよ。そうですな、久々のお客さんですぞ。おもてなしパーティーですぞ。大したものはないですが、もう夜ですし、今夜はこの島に泊まって楽しんでってください、春日さん。ねえ、ありがとう。今日は盛り上がりましょう。その辺で採れたキノコでパーティーですぞ。パーティー、パーティー、キノコパーティー、イエーイ。
この辺は片付いたな。春日さん、おはよう。うわー、すごい綺麗になってる。春日さんがやってくれたの？ねえ、昨日おもてなししてくれたお礼さ。リゾートに泊めてもらえたんだ。これくらいやらねえとな。いやはや、これはすごいですな。でもどうやってあのゴミを勝手が分からなかったからな。こいつでぶっ壊してみた。ワイルドですな。ワイルドだろう。すごすぎる。春日さんがいればもしかしたらこの島も。あれあれ、おかしいな。俺たちからのプレゼントがなくなってるみたいだけど、どうしたの？なあ、もしかしてこいつら？はい、この島に不法投棄を繰り返す悪徳ゴミ処理企業、クリーンパイレーツの連中です。そしてあの男がクリーンパイレーツのボスの福山、巷ではフック社長とか呼ばれてます。悪徳企業とは聞き捨てならねえな。またよし、また殴られたいのか。お前もこの島の生ゴミにしてやってもいいんだぜ。ん？なんだてめえは、邪魔するなよ。俺はこの島の宿泊客だ。せっかくのリゾート生活を邪魔されるな。勘弁してもらいてえな。こんなゴミ島に宿泊してるってバカじゃねえのかお前。こんな汚ねえ島、もう何の価値もねえだろ。だから俺たちがゴミ捨て場として仕方なく活用してやってるんだ。むしろ感謝してほしいくらいだぜ。汚くて価値がねえのはこの島じゃねえ、てめえらの方だろ。なんだと？俺によくしてくれた人たちの宝物、てめえらなんかに汚されてたまるかよ。へっ、一人で何ができる。おいお前ら、この生ゴミ処理しまえ。手加減しねえぜ。打ち壊してやるぜ。いい加減にしろ。ほう、やるじゃねえか。強い。今日のところは勘弁してやるよ。だが覚えとけ、てめえも又吉もこの島も全部ぶっ潰してやるからな。ありがとうございました、春日さん。また殴られずに済みました。あいつら今までにもあんたを。あ、はい、もう慣れましたけどね。私も春日さんみたいに強かったらな。この身もこの島も守れるのに。すいません、また暗い気分にさせちゃいましたね。この島には何もないですから、そろそろお帰りになられますよね。今お見送りの準備をしますんで。いや、
まだ帰れねえ。え？俺が手出したせいで結果的にあいつらを刺激しちまった。あいつらきっとまたここにやってくる。俺にはあいつらからみんなを守る義務がある。そんな、春日さんが責任感じることないですよ。それにこの島にいても何もないし楽しくないでしょうし。何もないなら作ればいいじゃねえか。え？昨日言ってただろ、この島を一大リゾートにするんだって。だったらこのゴミ何とかして人が泊まりたくなるような設備とか作ってよ。もう一度どん底から這い上がればいいじゃねえか。どん底からは上しか見えねえんだ。この島はきっと成り上がれる。あいつらは許せねえし、俺はあんたらやこの島が気に入った。手伝わせてくれねえか。一緒に這い上がろうぜ。春日さん。はい、ありがとうございます。春日さん、ワイルドだね。ええ、ワイルドですぞ。
ありがとうございます。ピカだぜ。わかった。ほう。